毎年景品としてゲットできていた神山サーバー、しかし今回は2021年は単体商品として発売されます。自宅で最高な時間、ちょっと高級なビールにしようか。神山サーバー2021スプリングエディション紹介していきたいと思います。いきますよ。本番は来たよーし。カメラ OK、 音 OK、 役者 OK、 よーいスタート。はい、どうも皆さんこんにちは、監督ラボの監督です。今回ですね、神山サーバー2021、こちらを紹介していきたいと思います。2020年もですね、実は動画を作っておりました。カメラ OK、 音 OK、 役者 OK、 よーいスタート。到着しました。開封の儀、商品紹介、使用方法、サーバールームの淡い光、もりもりもりたくさんだ。やれだった。神山サーバーにビールが、おいトイレ流すなよ。うわっ、昨年2020年版、2021年版、かなり大きさが変わっておりますね。まあ中になんかいろんなね、小物が入ったりするんですけども、今回は神山サーバー一つのみとなっております。2020年版でリリースされたコンパクトな形はそのままにして、神山サーバー史上最高の振動数を実現したものがこちら、スプリームエディションとなっております。ちなみにですね、監督スプリームっていうのがですね、どういう意味か分かんなくてですね、調べましたところこんな感じ。はい、ということで、まあまあすげえな、もう最高最強みたいな、そんな感じですね。ではオープン。おお、真っ白本体です。では袋から出しましょう。はい、こちら、はい、こちらがですね、本体となっております。はい、続きましてホワイトのフォルダですね、こうセットするために使います。あとはじゃあ取扱説明書、裏表全て日本語で分かりやすくイラスト付きで書いております。そしてなんと嬉しい電池がなんと入っておりました。早速すぐ使えるっていう、こういうサービスいいよね。こう、開けまして、こうしますと、はい、開けますと、まああとは普通にね、電池をセットしていきます。うるさいなボール。はい、では電池入りましたので、このカバーをつけて、蓋もで旧シリーズ、2020年版ですね。でこちらが2021、もうサイズ感はもう全く、おっと、一緒ですね。文字のこれは縦だけど、これは横みたいな感じですけども、大きな違い、なんとですね、2つしかありません。まず1つ、こいつよりも超音波振動が強くなっている、強化されているところ。そしてもう見たらすぐわかる、もう色が違う、もう白のホワイトカラーバリエーション、こちらの2点となっております。超音波数が増えただけでほぼ同じと言っても過言ではないのかなと思っておるいるんですけども、神山サーバーの4つの特色を紹介していきたいと思います。まずはこちら、まあ見た限りですね、もうとても小さい、もう空手で掴めるぐらいの約11センチの大きさ。そして電源は電池のみ、洗わなくて OK で、そのまま缶にくっつけて、このスイッチをですね、押すだけで、こう押してるときは、このライトがつきます。はい、で同じくこちらフォルダですね。で、裏はですね、マグネットになっておりますので、すぐ簡単にね、こうできちゃうんで、あとはもう冷蔵庫にペチッとつければですね、で今回ですね、こちら冒頭にも伝えたのですが、なんとですね、今までですね、景品として出されておりましたが、この2021年版はですね、4月から専用 EC サイトにて販売しております。単体で980円税込みとなっております。なぜ今回ですね、販売商品に切り替えたかと言いますと、これまでですね、150万人の方に使ってもらっておりまして、これからですね、さらに誰でも気軽に手に入れられるようにするために、今回こういったその販売方式に切り替えたそうです。早速この神山サーバーを使って飲んでいきたいと思います。ザ・プレミアムモルツ、買ってきました。天然水生ビールプレミアムモルツ、はい、ロング缶となっております。というわけで、ゴールドと青のこのグイーンとしたラインもね、いいよこれ、美味しそう。ザ・プレミアムモルツはサントリービールが製造し、サントリー種類が販売する麦芽 100% のピルスナースタイルのプレミアムビールです。これからですね、この神山サーバー2021を使って神山を作っていくんですけども、神山サーバーを使って変わるポイントがあります。それがまず、引き立つ香り、コクが感じられる、最後にうまいが続く、こちらをですね、実際に体験していきたいと思います。もうビール専用のグラス持ってきました。じゃあまずね、7、8分目ぐらいまで普通に注ぎます。この時はですね、泡を立てないように静かにグラスに沿って入れるのがコツです。もうくっつけて、ゆっくりね、あ、いいよいいよいいよ、あー美味しそう、あー色がいいね、
もうちょっとかな、もう飲みたいぐらいですね。あー、はい、というわけでここからですね、神山サーバーを使っていくんですが、使い方がですね、もう簡単です。普通の350はですね、こんな感じでつけてボタンを押すだけなんですけども、このロング缶はですね、これ短いので伸ばします。そしてこの下をですね、この部分に合わせまして、あとはこのボタンを押しながらシューっていってます。で、傾けると、あ、もうできてるできてる。このままいっちゃいます。いきますよ。あー、来た、この辺だ。お、じゃ早速いただきます。まだ匂い、うわ、こぼれた。そして飲む。あ、ダメダメダメ。この泡見ていただけますでしょうか。はい、こちらクリーミーな泡立ち神泡です。これが、あ、見て、このシュワーっとなってるこの感じ。うまいうまいと続くのが分かります。監督ですね、あまりビールは飲まないタイプで、ちなみにこれ何パーセントかな、アルコール意外と低くて 5.5 ですね。ちなみに350と迷ったんですけども、値段的にこっちの方がお得かなと思って、この大きいものを買いました。多分1日は飲みきれないので、1日寝かして飲むかと思います。というわけでですね、チーズですね、生ハム入り、一緒に食べていきたいと思います。あ、美味しい。生ハム、めちゃくちゃ合います。さっきの3つのポイントのコクもしっかりとね、バシッと決まる味。プレミアム、最高な時間。はい、というわけでですね、飲みました。いやー、美味しかったですね。余談なんですが、2005年から2020年までですね、サントリーのプレミアムモルツを、宣伝した方が矢沢永吉さんなんですけども、で、今年からですね、2人ですね、に、今回変わったということですね。2021年版はカラーはこの一色白です。結構おしゃれかと監督自身も感じられました。まあ、980円で今年からですね、販売されるというわけなんですけども、なんとですね、実は無料でゲットする方法があります。こちらサントリーさんのホームページですね、概要欄に貼っておきます。ビールアイランドというですね、アプリゲームがありまして、そちらをですね、エンディングまで見ることによって、抽選でですね、毎月100名様にですね、ビールアイランドザ・プレミアムモルツ特別試飲セットがですね、当たるらしいです。興味がある方はですね、挑戦してみてはいかがでしょうか。はい、というわけでですね、こちらの監督ラボでは、自分がおすすめしたい商品ですとか、おすすめしたい映画などですね、いろんなものをですね、ジャンル問わず動画として作っております。こちらもですね、2020年版もですね、がっつり動画レビューしましたので、見ていただければなと思います。はい、最後まで動画を見ていただきましてありがとうございました。チャンネル登録まだの方はぜひ登録していただければなと思っております。ではまた次の動画で会いましょう。3つの特色を手に入れられる、紹介していきたいと紹介。プレミアムモルツ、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 プレミアムモルツ。結構多分おしゃれおしゃれ、ダメだ炭酸が出る。